みんな、ずんだもんなのだ。今日も元気に世界のニュースをチェックしていくのだ。今日ずんだもんが紹介するのは、歴史と神話の国、ギリシャ、なのだ。パルテノン神殿とか、アテネとか、みんなも名前くらいは聞いたことあるはずなのだ。でも実は、みんなが知ってる、ギリシャって名前、実はギリシャの人たちは自分たちの国の名前に使ってないのだ。本当は、ヘラスって呼んでるらしいのだ。意外だったのだ。そんな神秘的なギリシャから、今日もとっておきのニュースを全部で3つ紹介していくのだ。中でも特にずんだもんが注目してほしいのが3つ目のニュースなのだ。テッサロニキのナイトクラブ街で死傷事件、警察が捜査という記事なのだ。ギリシャのテッサロニキにあるナイトクラブの外で日曜日の早朝に死傷事件があったのだ。警察が捜査しているのだ。36歳の女性が34歳のトラック運転手を刺したとして女性は重傷を負わせた罪、強盗罪、そして武器に関する法律違反の疑いで起訴されたのだ。一方、刺されたトルコ国籍の男性も女性を不法に拘束したり暴行した罪で起訴されているのだ。2人とも現在警察の監視下で病院に入院しているけれど、男性の命に危険はないそうなので少し安心なのだ。事件の詳しいことはまだ明らかになっていないのだ。この動画がいいなと思ったら高評価とチャンネル登録をよろしくなのだ。ずんだもん、とっても励みになるのだ。それじゃあ今日も一緒に世界のニュースを見ていくのだ。さあ、地中海の太陽が降り注ぐ美しい国、ギリシャを紹介するのだ。ギリシャはヨーロッパの南東部に位置し、エーゲ海に浮かぶ無数の島々が魅力的な国なのだ。首都は古代文明の息吹を感じさせる歴史の宝庫、アテネなのだ。この国は民主主義や哲学、オリンピック発祥の地として知られ、人類の歴史に大きな影響を与えてきたのだ。現在は共和制で、人口はおよそ1000万人くらいなのだ。主要産業はなんといっても観光業が一番なのだ。パルテノン神殿のような壮大な遺跡やミコノス島、サントリーニ島といった絵画のような景色が世界中から多くの人々を引きつけるのだ。オリーブオイルやワインも有名だよね。文化的には古代ギリシャ神話や哲学が今も生活に深く根付いているのだ。最近では持続可能な観光や再生可能エネルギーへの取り組みが注目されているのだ。経済的な回復も進んでいて、活気を取り戻しつつある魅力あふれる国なのだ。一つ目のニュースなのだ。クレタ島の仮設収容施設に移民1100人徴収容という記事なのだ。ねえ、みんな聞いてほしいのだ。クレタ島では今とっても大変な状況になっているのだ。なんと1100人以上の移民さんがハニア地方のアギアにある仮設のセンターに収容されているのだ。これはね、日曜日に近くのガブドス島にまたたくさんの移民さんの船が到着したからなのだ。この方々がいつギリシャ本土へ移動できるのかはまだ全然決まっていないらしいのだ。センターの中は沿岸警備隊や警察が常に警戒していて、とっても緊迫している状態なのだ。最近移民さんの流入を減らすための法律ができたばかりなのに、北アフリカからは引き続きたくさんの人が来続けているみたいで困っちゃうのだ。早く良い解決策が見つかるといいのだ。これは2025年9月15日のニュースなのだ。2つ目のニュースなのだ。ノバルティス事件の元保護証人ら有罪判決という記事なのだ。アテネの裁判所がノバルティス事件の元保護証人2名に有罪判決を出したのだ。マリア・マランゲリさんとフィリストル・デステン・バシディスさんは偽証と虚偽の告発の罪に問われたのだ。デステン・バシディスさんはアドニス・ゲオルギアディス保健省ら3人に対する供述で有罪になったのだ。マランゲリさんはゲオルギアディス氏やヤニス・ストウルナラス、ギリシャ銀行総裁ら5人に対する偽証で有罪判決を受けたのだ。ただし彼女は他の4人に関する供述では無罪になったのだ。この判決は
証拠不十分を理由に虚偽告発は無罪と提案した検察官の勧告と異なる結果になったのだ。検察官は、証人保護下にあるから何でも言えると思ったのだ、と述べていたのだ。弁護士は量刑の際に情状酌量を求めているのだ。美しいギリシャだけど、移民問題や裁判、事件など、いろいろなことが起きているのだ。大変なこともあるけど、古代からの知恵や、今の活気で、きっと乗り越えていけるはずなのだ。これからも、ずんだもんと一緒にギリシャに注目してほしいのだ。こんにちはなのだ。この番組では世界のあまり知られていない国や地域からちょっと不思議でちょっと感動するニュースをお届けするのだ。日本ではあまり話題にならないけど、世界には僕たちが知らないままの出来事や優しさや驚きに満ちた物語がたくさんあるのだよ。テレビでもネットでもあまり見かけない。けれど本当はもっと伝えられるべき小さな世界の声。そんな声を僕と一緒に見つけに行くのだ。さあ、一緒に知られざる世界の旅を始めるのだ。